皆さんは宮沢賢治の故郷が盛岡の一大化学工業地帯だったのをご存知ですか？今では一部の人しか知らない発電所が山の中にその跡を残しています。今回は歴史から消えた岩根発電所の建設秘話と東北地方の化学工業について紹介してみたいと思います。岩手県を流れる猿ヶ石川。現在も猿ヶ石発電所をはじめ、上流区間は月毛市発電所などの中規模の発電所が盛岡の電力を支えています。この猿ヶ石川に初めて発電所が建設されたのは岩根橋発電所でした。岩根橋発電所は宮沢賢治の詩の中にも登場する発電所として有名な詩が残されています。508発電所。鈍った雪をあちこち乗せる鉄やギャプロの峰の足。20日の月の鈴の明かりをわずかに赤い落水管とガラス造りの発電室と、また余水吐きの青白い滝。黒いスネールタービンで早くも春の来気を鳴らし、ダイナモコレオプテラをもって悲しみる夜中の眠気を震わせ、村木な銃の電圧計やもっと多情な電流計で、鉛直不ずりな配電盤に交通地図の模型を作り、大トランスの6つから3万ボルトの経連を塔の初号に連結すれば、幾列の整列な電灯は青白い風や川を渡り、真っ黒な工場の夜の屋根から赤い傘、火花の雲を吹き上げる。岩根橋発電所の建設は岩手県の大手電力会社であった盛岡電機の建設とよく勘違いされるのですが、盛岡電機が電気化学工業を始めるために設立した岩手電気工業によって建設された発電所でした。明治37年、盛岡市を供給区域として盛岡電機が設立されました。この電力は明治38年に竣工した宇都発電所から送電されたもので、盛岡の電力は他県と異なり、水力発電所からの電力が電力供給の幕開けでした。水力発電所は川の流れを利用する水路式と、これを貯水して利用する貯水式の2種類があります。日本の水力発電所は水路式から始まり、電力形態に合わせて貯水式が順次建設され、電力の安定化が図られました。盛岡電機の宇都発電所は水路式が採用されたため、電力が最も消費されるのは電灯利用が開始される夕方から明け方までの夜間に集中していました。そのため日中の電力利用は少なく、発電所の出力を下げる状態でした。明治35年、宮城県の三居沢発電所の電力を利用してカーバイド製造が開始されました。日本窒素肥料の生誕の地とも言われ、野口従、藤山、市川の3社によって三居沢カーバイド製造所が発足しました。三居沢発電所は日本最初の水力発電所ですが、明治20年代は工場の電灯利用のための発電所として建設されました。その後、設備の入れ替え、発電所の再建築など、現在の水力発電所の形状に合わせて水路も新規で建設されました。ところが、電灯利用のみでは夜間に運転が集中し、日中は電力消化が図れない状態に陥りました。同じ頃、就職先の斡旋で藤山は野口の元を訪れていました。野口は宮城紡績電灯の伊藤清次郎に推薦状を書くのと同時に、藤山にカーバイドの研究をしてみないかと勧め、推薦状と一緒にカーバイドの製造についての書類を同封しました。宮城紡績電灯は三居沢発電所の電力余剰を消化できるとして、藤山とカーバイド研究を工場内で進めることにしました。この結果、
三居沢発電所の電力はカーバイド製造に補填され、電力を無駄にすることなく製品として全国に販売することが可能になりました。こうした内容は全国に広がり、電力の余剰対策として明治41年盛岡電機でも導入が開始され、盛岡電機は宮城紡績電灯と同様に電力余剰を製品として販売することができました。大正3年、第一次世界大戦勃発により輸入製品が途絶状態に陥り、日本は経済麻痺を引き起こしました。特に製鉄事業は原料の入手が困難になったことから、国内生産に切り替える方針が打ち出され、日本産業は国内生産体制が整えられ始めました。この中に製鉄事業ではフェロアロイの輸入途絶のため、電気炉による国内生産が大正4年頃まで試験導入され、大正9年頃には東北地方で生産量が最高値を誇りました。その始まりとなったのが岩根橋発電所でした。大正6年、盛岡電機は製鉄事業並びにカーバイド工業を本格化するために岩根橋に製鉄所、カーバイド工場を建設することにしました。さらにこの電力は猿ヶ石川を利用して自家用水力発電所から供給するものとしました。そこで新規事業として合計会社を設立することにして、花巻電機と盛岡電機の共同出資により大正6年、岩手電機工業が設立されました。さらに工場は松方五郎が経営する高田商会と常盤商会の共同会社である電陽社を誘致することにして、電力の消化先も決まり、建設が開始されました。さらに猿ヶ石川の開発を進めるために岩根橋の他に5地点の発電所の建設を起案しました。岩根橋上流に田瀬川第三発電所の建設、さらに上流に小金山第二発電所の建設、岩根橋発電所の下流に晴山第四発電所の建設、さらに小金山の上流に島第五発電所の建設、そして最下流に更木第六発電所の建設が起案されました。出力13000kWの大電力を電灯、電気化学へ供給し、盛岡の産業を発展させる計画が打ち出されました。岩根橋発電所の建設は最も建設が容易な地点のため、トンネル1本で 1500kW ほどの発電が可能で、大正7年に竣工しました。水車、発電機は電業者、芝浦製作所の国産品が導入され、送電電圧 3.5kV で対岸の工場へすべて送電されました。工場ではカーバイド、フェロアロイの製造が開始され、さらに工場から引き込み線により、製品の出荷は鉄道により全国へ発送されていきました。大正7年、親会社の盛岡電機は盛岡電機工業へ改称され、電気化学工業を主要産業とする電力会社に切り替わり、大正8年に岩手電機工業は盛岡電機工業へ合併され、発電設備のすべては盛岡電機工業へ移管されました。この年から一般配電も開始され、日中は工場の電力を供給し、夜間は電灯事業へ電力を供給する方式が採用されました。ところが、岩根橋発電所の稼働は長くは続きませんでした。大正9年頃から電気化学工業の製品は輸入が再開されたことで、海外製品が国内に流れ込み、戦後恐慌に陥りました。盛岡の大手電気化学工業へ成長した盛岡電機工業も、戦後恐慌の煽りを徐々に受け、工場の稼働率の低下、さらに電力需要の低迷から、新規発電所建設はすべて中止され、
小金山発電所の建設が終了後、余剰電力の消費が困難になりました。そこで、宮城県方面で開始された製氷事業を余剰電力消化として、盛岡で製氷事業を開始し、さらに供給区域の拡大、多角経営に切り替え、可能な限り電力は消費されていきました。昭和元年頃、岩根橋の工場は閉鎖され、その姿を消しました。岩根橋発電所は、工場閉鎖後も送電設備の整備により、発電所に 33kV トランスが設置され、小金山発電所の電力を一旦配電所で処理して、岩根橋発電所の出力と一緒に盛岡方面へ長距離送電線によって送られました。これは変圧の開閉所かなんかかな。盛岡電機工業も経営の合理化、整理によって昭和2年、盛岡電灯へ改称され、電気化学工業に幕を閉じました。工場閉鎖から80年近く経過した現在、工場の跡地は大半撤去されて何も残っていません。わずかに工場のレンガの壁が残されているのみで、大半が撤去されています。岩根橋発電所のことを近所の方に話を伺ったところ、私のおじいさんが子供の頃、岩根橋発電所の放水口に集まってくる鮎を釣って、これを発電所の人が焼いてくれて楽しかった。発電所の稼働時代の話を教えていただきました。宮沢賢治も岩根橋発電所を訪れて発電所の見学をしたのか、今も発電所に関する詩が残されています。岩根橋発電所は昭和29年に多瀬ダムの竣工により取水口が水没するため、40年近い歴史に幕を閉じ、設備はすべて撤去されました。現在も山中に跡地がそのまま残されていますが、低落差で 1500kW 近い電力を発電するには膨大な水量が必要で、浄水槽の大きさが当時の電力技術を今も伝えています。盛岡電機工業をはじめ、東北ではカーバイド工業、フェロアロイの製鉄事業が盛んに行われていた記録が多く残されています。こうした事業は余剰電力の消費として設立されていますが、東北地方の経済低迷を引き起こした要因が水力発電所の構造にあると当時の技術者たちは書き残しています。岩根橋発電所のように水路式発電所では常に発電をする必要があり、電力消費が困難な場合は発電所を停止する必要がありました。さらに水路式発電所は季節の変化に合わせて夏場の渇水、秋から冬の冬季渇水に耐えることができず、規定の発電量に達しないため、これを賄うために新規で発電所を建設する動きが東北地方の各地で見られました。つまり電力の原料となる水を貯水することができれば、無理に電気化学工業へ進出する必要がなかったのです。こうした結果を踏まえて東北地方の発電所を見ると、大正から昭和初期に建設されたダムなどの貯水池の建設数がかなり少ないです。昭和元年頃から化学工業と財界の電力事業者がこうした電力余剰を引き受け、電気化学工業を建設する動きは東北地方で巻き起こりました。東北地方は水量が豊富で電気化学工業には適しているとされたのです。ところがこれは東京近郊の福島、中部産業の電力地の富山、新潟に限られ、これを除く東北地方はわずかに化学工業が発達するくらいでした。昭和15年以降は戦時体制が導入され、こうした水路式発電所では電力を無駄に浪費するとして
日本発送電、東北新興電力によってダム開発が開始され、灌漑用水、治水、産業の電化の整備が開始されました。戦後に送電設備が一部整備されましたが、それでも東北地方の電力は余剰が発生するため、これを都心部に送電する計画も立てられ、日本発送電をはじめとする大電力は都心部への送電へ切り替えられ、電力の安定化が図られてきました。水力調査院は数年前から東北地方の水力開発のため、日本発送電を除く未開発地区の調査を続けてきました。特に秋田県、山形県に有料地点が無数に存在しましたが、問題となるのは送電先がないことでした。近隣に需要がなければ長距離送電も考えましたが、東北電力としても電力の受け入れに制限がかけられています。都心部で電力が足りない要因は、お互いの連携が困難なためと水力調査員も報告してきましたが、水路式発電所の建設を小水力事業として進めれば、遠からず盛岡電機工業と同じ運命を歩むことになると思われます。今回の岩根橋発電所はいかがでしたでしょうか。盛岡を代表する一大電気化学工場が短期間に巻き起こった好景気と景気の低迷で、その後も忘れ去られてしまいましたね。今後は多瀬ダムの建設と一緒に岩根橋発電所が化学工業の発電所だったことも紹介されるといいですね。ご視聴ありがとうございました。次回作を急いで制作しております。よろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。